ノンストップお泊り会さんからです。ありがとうございます。力士さんこんにちは、こんばんは。先日ふとした瞬間に湧いたモヤモヤについて皆さんの意見をお聞きしたくお便りを送らせていただきました。世間にはごちそうの称号を持つ料理がいくつか存在することは皆さんもご存知の通りでしょう。例えばカニやすき焼きなどです。これからの年末年始シーズン、いくつかのごちそうと顔を合わせる機会も多いのではないでしょうか。はい、その頃の時期のお便りでございますね。そのごちそうの称号を持つ面々に一人、お前がという料理がいるのではないかと思うのです。その料理とはエビフライです。私はエビフライがカニやすき焼きと肩を並べごちそう面をしていることがどうにも納得できないのです。お前が入るならエビ天はどうなんだ、すき焼きと比べたら少々スケールが小さくないかと私の中の野党は叫んでおります。この問題について皆様の意見をお聞きしたくお便りを送りました。誤解なきを伝えておきますが、私はエビフライのことが好きでもなければ嫌いでもありません。それが原因かと思ったのですが、思えば私はカニやすき焼きを前にしてもテンションが爆上がりすることはありませんでした。しかし、この二つがごちそうの称号を掲げていることには納得ができるのです。力士さんはエビフライはごちそうか否かについてどうお考えでしょうか。もしよければご意見をお聞かせください。ごちそう。エビフライ。多分あれだよね。エビフライ定食になるような、まっすぐのやつだよね。猫背の、クリーンのあいつじゃないよね。あいつじゃなくて、まっすぐの長い、なんならお頭付きの、頭ついてる状態の、シュッとしたエビ。2本ね、並んでる。あれがごちそうかどうかってことでしょ。いや、俺はね、ちっちゃいブラックタイガーの方が好きでね。もう関係ねえけど。ちっちゃいエビフライの方がさ、美味しくないっすか？なんなら。長い定食エビフライってなんか、途中ですごいなんかガフガフした時間あるっていうか、なんだろうなっていう。すごいなんかバランス考えながら食わなきゃいけない感じしません？それに比べるとクリンクリンブラックタイガーちゃんのチビチビエビフライを、これ醤油かけて食おうとか、これタルタル乗っけて食おうとか、やってる方が楽しいのなっていう。そういうイメージね。まあ俺が本当にごちそうのエビフライを、本当のエビフライを食ったことがないからですよって言われたら本当にそれまでなんですけれども。これむずいっすよね。エビフライ。うん。でも衣がザクザクのまっすぐエビフライはごちそうだと。だから伊勢エビの系譜になるんですよね。伊勢エビはだって完全にごちそうじゃないですか。あれだけ見た目もド派手でね、めでたいイメージがある。まっすぐでかいエビフライは伊勢エビの系譜、伊勢エビの薫陶を受けた一番弟子みたいな扱いがあるから、やはりこのね、日本的な、エビがめでたいみたいなところがやっぱりあって、そこのこうエビフライは若干こうで、なおかつこうエビ天みたいなところの、エビ天ってやっぱポップじゃないですか、キャッチーじゃないですか。あの辺の恩恵に預かって俺はギリぶら下がってるかなくらいの印象ですね。それはあるような気がする。うん、俺も好きだけどね、エビフライ好きだけども、ただこのごちそうってのもあるじゃないですか。外食いに行くタイプのごちそうなのかね、受験受かったからお疲れさんだって言って、今日はちょっと外に食べに行こうかっていう時のごちそうと、ただいま今日のご飯何、エビフライよ、ごちそうじゃんの時とね、あるじゃない。そのね、ごちそうかっこ公主のごちそうとおつ種のあるじゃない。俺おつのごちそうだとしたらエビフライは相当だと思うんですよ。食卓でさあみんなで家で食べましょうのおつ種のごちそうとしたエビフライは相当だと思う。てか揚げ物自体が全体にその感じがある。こうだとするとそれはやっぱりカニとかカニ鍋とかすき焼きとかね、寿司屋に行ってね、時計見しべらかしたりとか、そういうのとはまたちょっと、やっぱちょっとそこだったらエビフライ弱いかなっていう感じはあります。今日は唐揚げを1キロ揚げたわよとか、もう完全におつのごちそうですもんね。そこでごちそうっていうこの3文字の中にいろんな側面があるから、ある種のジャンルの中ではエビフライは最強の一角だけどもっていうね、公式軟式じゃないけど、いや俺の中のエビフライ感はそれです。だからすき焼きってすごいのは、こうでもおつでも一群張ってるのがすごいんですよね。外にすき焼き食べに行くなんて初めてだよ。でも家のすき焼きでも随分テンション上がるのにっていうのがあるから、こいつはちょっとすごい。お寿司の握り寿司は、出前とかじゃない、なんかお父さんが急に握り出したみたいなやつは、またちょっとで、ね、変わってきますしね。カツカレー。家で出るならカツカレーもごちそう。これどうですか？カツカレー家で食うは相当ですよ。
2食食ってるようなもんですからね、家でカツカレー食うって。でも外で食うカツカレーも甲のご馳走としても結構カツカレーは頑張ってる方じゃないですか。カニクリームコロッケは自分で作ってからご馳走認定しました。あーもう手作りを経験したことによって労力分のドラが乗るからちょっとご馳走かもしんないっていうのはありますよね。手間とかを考え出すとまたあれなんだけども、それちょっともうコロッケ自体がね、あんなに安くてあんなにカジュアルなのにすげえ手間かかるじゃんっていうのがあるけど、コロッケ本人があんまり俺をそんな高尚なものとしないでくださいっていうような態度を取ってるから、割とエビフライもそっち側の人間なんじゃないかなと思ってんですよね。あのカップヌードルをね、日清が作るときにっていうあのプロジェクト X を昔ね見ましたけれども、やっぱりこう日本人はエビが入ってるとやっぱ気持ちが上がると、ちょっとこうリッチな感覚があるからっていうので、フリーズドライの具として卵とかあの四角い肉とかと一緒にエビを一個コロンと入れよう、ちょっとおエビじゃんってテンションが上がるっていうのは間違いなくあるんだけども、エビ自体はもっとカジュアルに消費してほしいと思ってるんですよ。エビさんなんてもう高級食材じゃないですか。いやいいんです。俺はもうエビフライでコロンと丸まってるからちょうどいいんすから、それくらいの感じでいてくださいよ、いさしてくださいよっていう気持ちもある。ここなんじゃないかなとね。ここサーロインとか、サーロインなんてのはもう本当にね、一枚看板貼ってさ、ね、俺は高級食材だからって、矢沢永吉みたいなもんだよね。うん。その役割から降りないっていうね。それやってるけれども。だから、今、矢沢って言っちゃったからふわっと浮かんじゃったけど、奥田民生みたいな感じなんじゃないかなって、エビフライって。奥田民生ってコンピレーションアルバムとかに入ってたら、やっぱもう豪華アーティスト陣の中の筆頭になるけれども、普通に相席食堂に替え歌でさすらいをね、くれてやるみたいな。どっちの面もあるよなっていう。いや、民生はご馳走だよっていう、その意見の人もいればね。でもあんまりご馳走って持ち上げるのもなんか民生的にどうなのみたいな。っていうところなんじゃないかなっていう。多面性のあるスターなんですよ、やっぱり、エビは。エビフライって。これなんじゃないかなというふうに思いますんで ね、意外と思ったよりもエビフライ奥深いぞというところでよろしいでしょうかね。そう、サイゼの小エビのサラダとかもね、ああいう感じでも愛せるし、小エビと大エビがいる時点でだいぶ違うんだからね。でっかいボタンエビとかはさ、ごちそう感漂うけれどもね、エビチリってどうなんだろうね。そういえばエビチリってごちそう、中華って全体にむずくないですか。フカヒレとか北京ダックみたいな、ちょっと、なんならデフォルメされたくらいまでの高級のやつがあるから、ツバメの巣とかね。でも、エビチリだって相当、だって、高いぜ、頼んだら。エビチリ、むずいよね。ごちそう寄りだけども、でも、まあ、庶民派だよね、っていう。ここ、むずいね。贅沢品ではあるよ、多分。ちゃんとした仲介さんで食ったらね。でも、そんな感じの、ずらしてないのがエビチリのいいとこなんじゃないかと。ホイコーローよりちょい上。わかるけどね。ホイコーローはもう完全にカジュアル畑の人だからね。これいいですね。エビの話でした。